NHK ミュージックエキスポ2024ナンバーアンダーラインが圧巻ステージで証明したボートの称号。感動と興奮が止まらない。ダンスチームは静かに、しかし力強く、歌声に寄り添うような動きを見せる。 NHK ミュージックエキスポ2024の夜、東京の神びやかなステージで群衆がざわめきに包まれる中、ナンバーアンダーラインアイが現れた瞬間、会場の空気が一変した。彼らの登場はまさに一種の現象であり、その場に居合わせた誰もが、これから始まるものがただのパフォーマンスではなく、一種の芸術的体験になることを予感した。ナンバーアンダーラインアイは、デビュー以来、数々のヒット曲とともに J-POP シーンを駆け抜けてきたが、今回のステージはまさに彼らのキャリアの集大成とも言えるものだった。代表曲「ボート」と「INZM」が披露されるやいなや、観客はその圧倒的なパフォーマンスに引き込まれた。力強いビートに乗せたダンスは、精密さとダイナミズムが見事に融合し、まるで舞台全体が生きているかのように感じられた。だが、それだけではなかった。彼らの歌声は、ただ耳に届く音楽というだけでなく、魂に直接触れるような感覚を引き起こした。まるで一瞬のうちに会場全体がナンバーアンダーライン愛の世界に引きずり込まれ、その世界に飲み込まれていくような体験だった。この夜のステージを成功に導いた要因の一つとして、ナンバーアンダーライン愛を支えるダンスチームの存在があることを忘れてはならない。彼らはただのバックダンサーではなく、まさにナンバーアンダーライン愛の一部とも言える存在だった。ダンスチームは、これまでも数々の大舞台でナンバーアンダーライン愛と共にパフォーマンスを行い、その都度観客を魅了してきた。彼らのキレのある動き、そして一体感のあるダンスは、ステージ全体に活気と生命力を与え、ナンバーアンダーライン愛の音楽をさらに引き立てた。実際、SNS 上でも多くのファンが彼らのダンスに対する感謝の言葉を綴り、その影響力の大きさを物語っている。あるファンはいつもナンバーアンダーライン愛のステージを盛り上げてくれてありがとうと感謝の気持ちを表し、別のファンはキレキレのダンス、最高にかっこよかったですと、その感動を共有した。しかし、ナンバーアンダーライン愛のステージの素晴らしさは、単にダンスや歌唱力にとどまらない。彼らのパフォーマンスには、常に何か特別なメッセージが込められている。それは、彼らの歌詞や曲の構成、そしてステージ上での表現すべてに反映されている。例えば、ボートという楽曲は、そのタイトルが示すように、彼ら自身が目指すべき最高の存在、つまり、グレーテスト・オブ・オール・タイムを意味している。この曲には、彼らの決意と情熱、そして常に前進し続ける意志が詰まっており、それが観客に強く訴えかけるのだ。さらに、INZM という曲では、彼らの音楽的な多様性と革新性が際立っており、観客を新たな音楽の世界へと誘う。その結果、彼らのステージは単なるエンターテインメントを超え、一つのアートとして観客に感動を与えるのである。NHK ミュージックエキスポは、数々のアーティストが集まる場所であり、その中で自分たちの個性を際立たせることは容易なことではない。しかし、ナンバーアンダーライン愛は、その独自性とエネルギーで他のアーティストとは一線を画し、観客の心に深く刻まれるステージを作り上げた。彼らのパフォーマンスには、技術的な完璧さだけでなく、感情の豊かさや人間性が込められており、それが彼らを特別な存在にしているのだ。このような特別なパフォーマンスを可能にしているのは、ナンバーアンダーライン愛のメンバーたちが持つプロフェッショナリズムとチームワークの賜物である。彼らは、ステージの上でお互いを尊重し、補完し合うことで、最高のパフォーマンスを引き出している。それは観客にも伝わり、彼らの一体感がステージ全体を包み込み、観客との間に一種の絆を生み出している。実際、ファンからは、ナンバーアンダーライン愛はいつも一体感が半端ないとの声が多く寄せられており、彼らのパフォーマンスがどれだけ観客に感動を与えているかがうかがえる。さらに、ナンバーアンダーライン愛の魅力はそのステージパフォーマンスだけにとどまらず、彼らの人間性やメッセージにもある。彼らは常に自分たちの音楽を通じて何かを伝えようとし、そのメッセージは多くのファンの心に響いている。例えば、彼らの歌詞には、現代社会の中で感じる孤独や葛藤、
そしてそれを乗り越えるための希望や勇気が込められており、それが多くの人々に共感を呼んでいる。彼らの音楽は、単なるエンターテインメントではなく、一つの生き方や考え方を示すものとなっているのだ。今回の NHK ミュージックエキスポでのステージは、ナンバーアンダーライン愛にとっても、ファンにとっても忘れられない瞬間となった。彼らのパフォーマンスは、単なるショーではなく、一つの文化的なイベントとして、多くの人々に影響を与えた。そして、彼らがこれからどんな道を進んでいくのか、ファンは期待とともにその未来を見守り続けることだろう。最後に、このような素晴らしいパフォーマンスを可能にした要因の一つとして、彼らを支えるチームの存在を再び強調したい。ナンバーアンダーライン愛は、決して一人では成し得ない成果をチーム全体で作り上げてきた。それは、ステージ上でのバックダンサーや音楽スタッフ、そして彼らを支えるすべての人々の努力の結晶である。これからも、彼らがどのように進化していくのか、そしてどのような新しい表現を見せてくれるのか、期待が高まるばかりだ。ナンバーアンダーライン愛のこれからの挑戦が、彼ら自身の限界を超え、新たな境地を切り開くことになるのかもしれない。その未来を想像するだけで、ファンとしての興奮は抑えられない。そして、彼らの音楽がさらに多くの人々に届き、そのメッセージが広がっていくことを願ってやまない。それでは、次にナンバーアンダーライン愛がどのようなステージを見せてくれるのか、その時を心待ちにしながら、彼らの音楽を聴き続けることにしよう。彼らの旅はまだ終わっておらず、むしろこれからが本当の始まりなのかもしれない。そして、その旅に私たちも共に参加し、その瞬間瞬間を共有することができるということが、何よりも贅沢で幸せなことだと感じる。NHK ミュージックエキスポのステージに立ったナンバーアイ。彼らのパフォーマンスは、力強い歌声と繊細なダンスが織りなす、まさに圧巻の一言。そのステージをさらに熱狂の渦へと巻き込む重要な存在こそ、彼らと共に歩むダンスチームだ。ナンバーアイの楽曲は、若者たちの心をつかむ力強いビートと、聴く者の心を揺さぶる歌詞で彩られている。しかし、その音楽を単なる音の羅列から感情を爆発させるパフォーマンスへと昇華させるのは、彼らのダンスチームの存在なくして語れない。ダンスチームはナンバーアイの歌声に寄り添うように、繊細かつダイナミックな動きで楽曲の世界観を表現する。力強いビートに合わせてキレのあるダンスで観客を魅せたり、切ないメロディーに合わせて感情豊かな表現で心を揺さぶったり、彼らのダンスは楽曲の世界観を視覚的に表現するだけでなく、ナンバーアイのパフォーマンスに深みと広がりを与えている。特に印象的なのは、ナンバーアイの代表曲である Go to it INZM のパフォーマンスだ。冒頭では、力強いダンスで楽曲のエネルギーを爆発させる一方、INZM では、繊細な動きで楽曲の哀愁を表現。楽曲ごとに異なるダンススタイルを駆使することで、ナンバーアイの音楽を多角的に表現し、観客を魅了している。彼らのダンスは、単に楽曲に合わせて踊るだけでなく、ナンバーアイの歌唱やパフォーマンスと完璧なシンクロを見せる。ナンバーアイのメンバーが感情を込めて歌い上げるとき、ダンスチームはそれに呼応するように、より力強い動きを見せる。逆に、ナンバーアイのメンバーが感情を抑え気味に歌い上げるとき、ダンスチームは静かに、しかし力強く、歌声に寄り添うような動きを見せる。この完璧なシンクロは、長年の信頼関係と練習によって培われたものだ。ナンバーアイとダンスチームは、定期的な練習を通して、お互いの動きや表現を理解し、一体感を生み出している。それは、単なるダンスチームではなく、ナンバーアイのパフォーマンスを支える、まさに仲間という存在と言えるだろう。ナンバーアイのステージでは、ダンスチームの存在はもはや欠かせないものとなっている。彼らがステージに立つことで、ナンバーアイのパフォーマンスはさらに輝きを増し、観客に強烈な印象を与える。しかし、ダンスチームの存在がナンバーアイのパフォーマンスを輝かせるだけでなく、ダンスチーム自身もナンバーアイとの共演を通して成長を遂げている。ナンバーアイのパフォーマンスに合わせたダンスを追求することで、彼らのダンススキルは向上し、表現力は豊かになっていく。ナンバーアイの楽曲は、若者たちの共感を呼び、
ダンスチームのパフォーマンスは観客を魅了する。2つの要素が融合することで、ナンバーアイのステージは、単なる音楽パフォーマンスではなく、観客の心を揺さぶる感動的なエンターテインメントへと昇華する。NHK ミュージックエキスポのステージで、ナンバーアイとダンスチームは、彼らの融合したパフォーマンスで観客を熱狂の渦へと巻き込んだ。その熱狂は、ナンバーアイの音楽と、ダンスチームのパフォーマンスが織りなすハーモニーによって生まれた、まさに奇跡と言えるだろう。彼らのステージは、音楽とパフォーマンスの融合によって生み出される熱狂の象徴である。そして、その熱狂は、これからも多くの観客を魅了し続けるだろう。彼らのパフォーマンスは、音楽とダンスが一体となり、新たな世界を創造する。それは、単なる音楽パフォーマンスではなく、観客の心を揺さぶる感動的なエンターテインメント、そして、ナンバーアイとダンスチームが織りなす、奇跡のハーモニーと言えるだろう。今後、ナンバーアイとダンスチームがどんなパフォーマンスを披露してくれるのか、期待せずにはいられない。彼らには、どんな未来が待ち受けているのだろうか。彼らのパフォーマンスは、音楽とダンスの融合によって、どんな新しい世界を生み出すのだろうか。彼らの活躍から目が離せない。